そんなに締めて大丈夫？締めすぎはナットやボルトの破損につながり、また緩すぎても大変危険です。でもトルクレンチならそんな心配はありません。決められた締め具合になると、このようにカチッと音で知らせてくれます。締め付けの値、いわゆるトルクの設定はとっても簡単。レンチの手元のメモリを合わせるだけです。17mm、19mm、21mm のソケットが3種類とエクステンションバーがセット。とっても使いやすいトルクレンチ。トルク値がわからないときはお気軽にお尋ねください。